今まで払ってきた代償のことを忘れるな。行くぞ。みんなしっかり後ろをついてこい。離れるもんか。あいつを始末したなんてまだ信じられないよ。連邦の片隅でこの汚い出来物を見るのはもうたくさんだな。あー、この辺の人だったら気を悪くしないでくれ。連邦が一日生き延びましたな。どこに行くんだ。大丈夫よ、ジュン。とにかく一緒に来て。ああ、わかった。太陽をもう一度拝むことができると、新しい別荘が見つかったぞ。天国ってやつか。お宝がありそうだが、サンクチュアリに行くのが先決だ。もう少しだぞ。こいつは驚いた。ミニッツメンの初期メンバーの記念碑がコンコードのどこかにあるのは分かってたが、つまりここがオールドノースブリッジか。アメリカ革命の火蓋が切られた場所だ。クインシーを出て以来こんなに縁起のいいことは初めてだ。何の話をしてるのか分からんが、その顔を見たらこっちも嬉しくなるよ。ともあれ雨は降ってない。一緒に来てくれるんだな。嬉しいよ。
ママ・マーフィーの言うことは正しかった。素敵なところを見つけてくれた。ここに落ち着いて我が家ってやつにしようじゃないか。いいだろう。彼女が見るビジョンを信じてるのか。いや、でも彼女はどうしてここが分かった。天からの贈り物ってやつかな。彼女を頼りにした方がいいぞ。要はここは最高ってことだ。探し求めていた理想の場所じゃないか。ああ、戦争前はここが好きだった。なんだって戦争。それはいつの。ここに住んでた200年以上前に。つまりずっと冷凍保存されてたんだ。目覚めたのはついさっきだ。なんてこった。つまり古株のグールと一緒か。冷凍保存。誰か他に仲間はいるのか。息子だけだ。こちらが身動きできない隙に誰かにさらわれた。男の赤ん坊を連れた人を見たことは。そいつは気の毒に。でもさらわれた赤ん坊なんて見たことがない。これからはもっと注意しておくよ。とにかくここにいてくれて嬉しいよ。こんなことを言ってはなんだが、他にも頼みたいことがあってね。ある居住地の住民が救助を必要としている。彼らはミニッツメンがどこかにいて助けに来るのを期待しているが、ミニッツメンが復活できる唯一のチャンスは頼りになる存在だと人々に知ってもらうことだ。だが困ったことに、ここでの仕事が忙しくて。居住地の救援に向かってくれないか。何をしてやればいい。どうやら例のごとくレイダーのようだ。詳しくは住民から直接聞いてくれ。喜んで。素晴らしい。ミニッツメンにはあんたのような人がもっと必要だな。ところで、もし人の役に立ちたいならスタージェスと話をしてくれ。手を貸してやればきっと喜ぶぞ。見えたからね。何もできることはないよ。でもサイトが。サイトならできるはず。サイトは死人とは話せない。これにも限界があるんだ。悪いけどね。サンクチュアリ坊や。